皆さんこんばんは、サイラです。今回はノーモアヒーローズ3でステータスを上げるためのポイント稼ぎの方法を紹介しようと思います。このチャンネルは新作ゲームで攻略に役に立つ情報や難易度の高い謎解きなどを紹介するチャンネルです。この機会にぜひチャンネル登録をお願いします。久々の動画になります。新作ゲームでやりたいと思うものがあまりなかったので投稿が止まっていたんですが、9月、10月とやりたいゲームがすごい続くので、またどんどん動画を出していこうと思います。9月9日発売のテイルズシリーズの最新作と、奇跡シリーズの黒の奇跡、これがすごい楽しみです。またいろいろやり込んで動画投稿しようと思いますので、ご期待ください。少し脱線しましたが、本題の方に戻ります。このゲームはレベルという概念がなくって特殊なポイントを使って強化していく、そんなゲームになっています。ポイントが実質経験値みたいなものですかね。WESN というポイントなんですが、防衛ミッションとかボランティアとかそういったものでお金とセットで稼ぐ、そんな感じになっています。なのでやっぱりお金と経験値って感じで他のゲームでいうところの経験値に相当するのかなと思います。今回の方法はステータス上げるためのポイントを稼ぐっていうものなんですが、もちろん一緒にお金も稼げますのでどちらも稼げると思ってもらえればいいと思います。強化のやり方なんて知らないよっていう方のために念のために強化できる場所の紹介もしておきます。トラビスの部屋の奥に下に降りれる滑り棒っていうんですかね、これを使って下に落ちていきます。そうするとこの地下に入れるんですが、目の前にあるこのアーケードゲーム機みたいなこれですね、これで起動するとステータスを強化できる、そういう仕組みになっています。上の方に WESN という数値が出てるんですが、これを使って強化していく、そんな感じになっています。あとはトラビスの部屋から今降りていったんですが、一旦外に出て外の入り口あたりにある管理室みたいなところ、そこから直接この地下に入ることもできます。せっかくなのでここの説明を少ししておきます。まず強化できるものですが、体力、攻撃力、電力、デススキル、スペシャルムーブですかね、これらができるようになります。体力は、防御力っていう考えがないので体力を上げて死ににくくする、そういうものですね。攻撃力はそのまま全てのダメージの元となる攻撃力。電力はビーム刀を使った時に電力減っていくんですが、その最大値を上げておく。デススキルというのはある程度ストーリーが進んでくると特殊な技デススキルっていうものを覚えてくるんですが、これ一度使うとリロード時間発生するんですが、その時間を減らす、クールダウン時間って書いてありますね、これを減らす効果があります。でスペシャルムーブですけれども、特殊なアビリティ的なものですね、そういったものが覚えられます。個人的に重要視したいなと思うのがこのデススキルのクールダウン時間減少ですね。デススキルかなり優秀な技が多くってこれを覚えることでその回転数が上がるっていうのがあるので、ぜひとも優先したいところです。それ以外はまんべんなく強化でいいのかなと思うんですが、スペシャルムーブについては人によると思います。強化の方法はここまでにして、実際の稼ぎについてお話ししようと思います。基本的な稼ぎはこういう防衛ミッションと、あとはボランティアですね、これらになります。それ以外にストーリーで戦う敵ですとかボスからも稼ぐことはできるんですが、何度も繰り返したりっていうので稼げるっていうのは防衛ミッションとボランティア、この2つになります。その中でも防衛ミッションの方が稼ぎはいいです。ただし防衛ミッションでもこういう感じで、これ8連戦ってことですね。連戦数が多いと効率は落ちます。できるだけ連戦数が少なく簡単に倒せる敵、そういうもので何度も繰り返すといい、そんな感じになります。最初のエリアで2連戦でできる場所としては、拠点がここで下の方に行ったところ、ここにあるんですが、
こういう場所ですね。今2個出てるんですが、ストーリー進むとこう増えていくって感じで、最初はこれ1個だと思います。ナンバーワンの防衛ミッション。これが2連戦で敵も弱い。1回あたり500ぐらい稼げる。そんな感じになっています。こちらがボランティアなんですが、芝刈りですね。これは200とか300、よくても400ぐらいしか稼げない。時間もかかる。そんな感じになっています。どうしても敵を倒すのが苦手、こういうシンプルなものがいいっていう人は、ボランティアで稼ぐのもいいとは思います。普通にやっていれば、2連戦の防衛ミッションで稼ぐのが効率がいいかなと思います。この防衛ミッションとボランティアっていうのは普通にストーリー進めていると結構出てくるのでやってる方いると思うんですね。その中でも2連戦で防衛ミッションをやると効率がいいっていうことなんですが、それよりも効率がいい方法があります。今度はそちらを紹介しようと思います。拠点の地下に戻ってきました。実はここの施設で一つこういうものがあって、過去戦ったボスと再戦するっていうことができます。もう分かったと思うんですが、このボスからもらえる WESN というポイント、これが非常に高いんです。実際に戦ってるシーンを映していきます。このような感じです。1分15秒の戦闘で1300稼げるっていう感じですね。2連戦で戦うと500、たまに650とかあるんですが、まあ大体500ぐらい。で、戦闘時間は1分半とか長いと2分とかかかることもあります。なので2倍以上、2.5 倍ぐらいの稼ぎになる。そんな感じになります。稼ぎはいいけど、ボス戦大変、アクション苦手、そういう方いると思うんですが、このボス戦に挑むときに難易度を決められます。一番簡単なベリースイートにすると無敵なんですね。なぜかずっとガード状態になって何も食らわない、そんな感じになっています。なのでアクション苦手って方はこのベリースイートっていうものにして無敵状態で戦うことで簡単に倒せると思います。このベリースイートと次のビター、この2つしか確認はしていないんですが、難易度を変えても稼ぎは変わりませんでした。もしかしたらこの辺の高いランクになってくるともっと稼ぎは良くなるかもしれないんですが、ただ戦闘の難易度考えて戦闘時間とかを考えてもやっぱり稼ぎって意味ではベリースイートで戦うのがいいと思います。残念なことにこのボスからはお金がもらえないんですね。防衛ミッションとかボランティアでは必ずお金がもらえるんですが、このボス戦からはお金がもらえません。このボスからは大量の素材がもらえます。防衛ミッションとかであれば1体につき1個か2個、そのぐらいしか出ないかなと思うんですが、このボスからは全部で15個とか20個とかそういう感じで素材が出てきます。拠点近くにあるビーフヘッドっていうお店、行ったことあると思うんですが、ここへ来て話しかけると、カードを持っているとそのカードを渡すっていうことでこのコマンドが出てこないんですが、カードを渡した後にもう一回話しかけるとこういう選択肢が出てきます。このガラクタの売却っていうのを選んでいただくと素材が売れるんですね。こういう感じでボスからもらえる素材をガンガン売ってしまえば一気にお金が稼げると。例えば銀鉱石なんて序盤のボスだいたい6個とかぐらい落とすんですよ。仮に6個全部売ります。で他のアイテムもトータル10個とか落とすので、そういったものもどんどん売っていきます。こういう感じで6000とか7000とかもしかしたら1万ぐらいいくかもしれないですが、そのくらい1回の戦闘で稼げるっていう感じになります。防衛ミッションだとそんなに稼げないと思うんですね。しかも時間も長い。ボス戦では今はデススキルが揃っているので1分15秒で倒せますが、最初はそこまで早くはなかったです。ただ1分30秒ぐらいでは倒せていたので、だいたいそのぐらい1分30秒ぐらいでポイントも1300稼げてお金も5000から1万の間ぐらい稼げる、そういう感じになります。なので外で防衛ミッションとかで頑張ってポイント集めしている方、ぜひこのボス戦をやってみてください。で素材を
ドロップしてくるので、それを定期的に売りに来る。そんな感じがいいと思います。おそらくですけど、99個を超えたら消滅してしまうと思うので、素材がもったいないので、ある程度増えたものはどんどん売っていく。そういう感じにしていくといいと思います。まだ全然進んでないんでわかんないですけど、今のところお金そんなに使い道がないので、もしかしたら今後お金をがっつり使う何かがあるかもしれないですが、今のところはそれほど重要ではないかなと思っています。それよりも、ポイントを稼いでステータスを上げる。そっちの方が重要かなと思います。このやり方で一気に強化することで楽に進めるようになるんですが、若干バランス崩壊する可能性もあるので、使うときには十分注意してください。それでは本日は以上になります。ご視聴ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、グッドボタン、ベルマークお願いします。私たちもたまに出るので見てください。